どうも、底辺アクアリスト黄昏です。皆さん、だいぶ前に動画で紹介していた流木レイアウト水槽は覚えていますでしょうか？この新居に引っ越してからすぐに立ち上げた水槽で、結構長く維持している水槽です。その流木水槽の動画を最後に出したのが去年の10月ということで、すでに半年以上の月日が経っています。それからバタバタしており、ずっと動画に出していなかったんですが、今まで密かに維持してきていました。この水槽の存在を忘れている方も多いとは思いますが、ちょこちょこ経過を撮影していたので、今回はあの流木水槽がどういった状態になっているのかをお話していきます。半年ぶりにどうなっているのか、ぜひ最後まで見てやってください。まずは、さすがに半年前の動画は皆さんも覚えていないと思うんで、軽くおさらいをしていきたいと思います。こちらの水槽を立ち上げたのは去年の5月で、いつも通りミスト式で立ち上げていました。そこからしばらくして、水草もだいぶ成長してはいたんですが、8月末頃にはアルテルナンテラレインキーミニが暴走したり、黒ひげゴケも目立つようになったためトリミングを行いました。すると見るも無残な状態になってしまい、意気消沈していたことを覚えています。トリミングするタイミングが遅かったことでロタラ系も貧弱になり、右側のキューバパールグラスは引っこ抜けてしまうというひどいありさま。これと同時期にあのキューバパールグラスの草原レイアウト水槽も悲惨なことになったので、この時は本当にモチベが死んでましたね。動画投稿してなかったらアクアリウムやめてたかもしれないレベルで落ち込んでました。しかしそこから徐々に調子を取り戻し、1ヶ月後にはこれくらい綺麗になりました。今見るとロタラ SP ハラがまだまだですが、あの惨状よりはだいぶマシになってます。そこからまた1ヶ月後の10月28日、RGB ライトを使い始めたこともあって、だいぶ色鮮やかな水形が出来上がりました。以前の動画ではここまでお伝えしています。そこからどうなったのかは今まで一切お伝えしていない状態です。最後に動画を投稿してから1ヶ月後の12月5日、状態はこんな感じになりました。全体的に水草が大きくなりだしましたね。右手前に植栽していたクリプトコリネウンデラータスレッドとハイグロフィラピンナティフィダは大きくなりすぎて、もはや中茎層というより後茎層になってます。アルテルナンテラレインキーミニも例に漏れず、高さこそ出ていませんが、葉が巨大化し、なんか緑っぽくなってます。グリーンロタラはとても強く、あれから順調に成長してきています。そして偶然流木に挟まって活着した南米ウィローモスがすごく成長しました。残念ながらシルバーフライングフォックスに新芽を食われ尽くしており、ただのウィローモスみたいになってますが、それでもたくましく成長しているのはすごいです。全体的に順調に成長しており、水槽のバランスも悪くありません。続いて12日後の12月17日、見てもらったらわかる通り、右側のクリプトとピンナティフィダがやばいです。後ろのグリーンロタラが全く見えなくなってます。おまけに南米ウィローモスはまた一段と勢力を拡大し、流木のシルエットが全く見えません。これはこれで綺麗ですが、そろそろどの水草も暴走してきたんでトリミングします。まずは南米ウィローモスから。なかなかボリュームが出てきたのでもったいないんですが、致し方なし。ウィローモス系は水面に浮かばず水槽内に散らばるので、
トリミングしたものをすぐに網でキャッチします。まあ、全部きれいに取ることはできないんで気休めですが、今思えばこの流木は接着が完全に取れてたんで、水槽から出して作業した方が良かったです。ビローモス系って結構密集するため、汚れとかも溜まりやすいですよね。トリミング中も溜まった汚れが水槽内に舞っています。続いては後ろのロタラ SP ハラ。こちらは他の水草に比べて成長が遅いです。トリミングの仕方が悪かったのか、立ち上げから半年経ってもこのスカスカぶりです。もうちょっとラインを意識したトリミングをしていかないといけないですね。続いてはピンナティフィダとクリプト。ピンナティフィダの方はトリミングしたところから脇芽が出てくるんですが、クリプトは葉をカットしてもそこは枯れるだけなんで、大雑把に手前をカットした後、根元の方から引っこ抜いてます。クリプトなどの地下茎で増えていくタイプの水草はトリミングや間引きが大変ですね。ピンナの方が暴走はしますけどカットは楽そう。というわけでトリミングした状態がこちら。だいぶ汚いですね。もうちょっとマシに切れなかったのかと思います。続いてはグリーンロタラ。結構間延びしてたんで、こんもり茂みを期待してカットしていきます。真ん中あたりはロタラ SP ハラと被るので、グリーンロタラのトリミングラインを意識しながら、それに合わせて整えていきます。それにしても、撮影しながらのトリミングは本当に大変です。そもそも下手くそなのもありますが、カメラアングルとかを気にしながら作業することで、余計トリミングがひどいことになってます。右奥の頭頂部ら辺もなだらかなカーブを描きつつカット。あらかたラインを決めてカットしたら最後に短くしていきます。やっぱ有形層は前回のトリミングラインよりちょっと上くらいをカットした方が茂み感が出ますよね。最後はアルテルナンテラレインキーミニ。こちらは度重なるトリミングの経験で、見た目は悪くなりますが、バッサリ根元付近からカットした方がいいということに気がついたので、躊躇せずにバッサリいきます。一時的に見た目は悪くなりますが、そこから出てくる新芽は葉も小さく赤みが増すので辛抱します。すべてトリミングした後の状態がこちら。さっぱりしましたね。左のロタラ SP ハラの密度がやっぱりそこまでです。手前のキューパパールグラスはおそらくトリミングしたら終わるんで手つかずの状態です。トリミングから9日後の12月26日、ロタラが若干伸びてきてますね。トリミングが適当すぎて切り切れてなかった部分がひょこっと顔を出してます。全体的にそこまで調子を落としている水草もないのでいいですね。キューバパールグラスはラピュタになるまでの期間そのまま放置しておきます。それから1ヶ月後の1月27日の状態がこちら。だいぶもっさりしてきましたね。トリミングした南米ウィローモスもまた復活してきてます。後ろのロタラもだいぶ茂みになってきました。グリーンロタラは伸びるのが早いですね。結構トリミングを繰り返してるつもりなんですが、葉が小さくないんでこんもりはしてないです。SP ハラの方は微妙で、アルテルナンテラレインキーミニとの境界線あたりが残念なことになってます。ここら辺の中継から後継の境目は如実に実力が現れてきますね。ピンナティフィダとクリプトはまあまあいい感じです。クリプトはだいぶ間引いたのに、新芽を至るところに元気よく伸ばしてます。この時期からクリプトの暴走は後継まで及んでおり、地味にロタラの茂みの中で伸び始めてるやつまでいました。ピンナティフィダはトリミングラインから生えた新芽はソイルに刺さってないから葉が小さくて可愛いです。地味に初めて使った水草ですが、ピ
ピンナティフィダはソイル直差しだと巨大化するから流木とかに活着させた方が良さげなことに気づきました。アルテルナンテラレインキーミニはまた葉がでかくなってきましたね。こいつはどうやっても巨大化するようです。なんか窒素分が少ないとでかくなるとかでかくならないとか聞いたことがあるようなないような気がするんですが、覚えてないんでそのままです。色はちょっと紫がかった赤で綺麗なんですけどね。もっと小さいと中継に使いやすいのにといつも思います。というわけで予想以上に水草の成長が早いので、またトリミングしていきます。月1でトリミングってめっちゃ大変ですよね。やっぱ陰性水草が楽って思っちゃいます。いつも前回のトリミングラインより少し上を心がけているんですが、トリミングが下手すぎて前回よりも下でトリミングしがちです。多分こんな感じで脇芽が出てる下からカットしているから、いつまで経ってもこんもりしないんでしょうね。脇芽が出てるところを見つけたら一応そこより上にはしているんですが、ラインがしっかりしていないせいでどこまでが前回のラインっていうのが分かりづらいんです。ここら辺に大雑把さが出てますね。1ヶ月前にカットしたアルテルナンテラレインキーミニも容赦なくカット。こんな感じでいくらいじめ倒してもたくましくどでかい葉っぱ出してくるから尊敬します。ちなみに前傾層のキューバパールグラスはもう限界っぽい色合いをしています。最後にもう一度ロタラの茂み部分を短くすれば完成です。下が茎だけになってて色も悪いんで、本当はがっつり差し戻しとかした方がいいとは思うんですが、また一から育成する面倒さを考えるとできないですね。いつものことなんですが、終わった後の映像を撮影しておらず、全体像はなしです。ごめんなさい。それから1ヶ月と20日が経過した3月17日の状態がこちら。この時も全体像を映しておらず申し訳ないんですが、ロタラの伸び具合とかを見てもらえればと思います。グリーンロタラって密度が高くないと勃起しやすい性質上、クセっ気みたいにあっちに行ったりこっちに行ったりするのが考えものです。一応しっかり育ってはくれているんですが、いくらトリミングラインをきれいにしてもバラバラになります。ロタラ SP ハラの方は結構まっすぐ伸びてくれてます。まあ密度は上がらないんですけど、よく見てみるとトリミングしたところから脇芽が一つしか出てない茎が多いです。そりゃあトリミングしても1本が1本になるならいつまで経っても増えないですよね。肥料不足なのか、はたまたトリミングのしすぎで耐久値が終わってしまったのか、根本を改善するためにはやはりトリミングではなく差し戻しするほかないようです。最後にアルテルナンテラレインキーミニ、やっぱでかくなりますね。新芽が生え始めた頃は本当に綺麗なんですが、すぐにこんな感じになります。頑丈で枯れることはないんですが、トリミング地獄と葉の巨大化のせいで相当扱いづらくなってるのが悲しいです。というわけでいかがだったでしょうか。あまりネタにすることもなく、トリミングする時くらいにしか撮影しておらず申し訳ないです。基本的に大きな問題はないんですが、やはり終焉に向かってる感は否めないですね。左の流木も完全に固定が外れてあらぬ方向を向いてますし、メンテナンスしててもあまり楽しくないのが現状です。そろそろ1年ということで、ここら辺が潮時なのかもしれませんね。この水槽の行く末が気になる方はチャンネル登録して続報をお待ちください。というわけで今回はここまで。Twitter と Instagram もやっておりますので、そちらも見ていただけると嬉しいです。それではご視聴ありがとうございました。